3月27日から八角湖周辺や東金市街で東金桜祭りが始まりました。この催しは桜の都東金として知られる東金の桜を多くの人に楽しんでもらいたいと東金市観光協会が主催しているものです。湖畔におよそ300本のソメイヨシノがある八角湖では様々な出店が立ち並んで賑わいを見せるほか、お花見を一層楽しめるようなイベントも行われています。当協会ではもう桜祭りが最大のイベントなんで、またこの八角湖というのはもう東金ではもう最大って言っていいほど観光スポットなので、ぜひ東金市の皆さんはもちろんこの市街からもねたくさん見えていただきたいなというふうに思っています。今年の桜はですね、今例えば、一応標本木というのがございますが、3月27日ちょうど日本桜の会の定めた桜の日に、5輪以上開花したので開花宣言させていただきましたが、実は八角湖の南側、八角堤さんがある側はですねもうちょっと早く開花しているという状況で、タイミング的にはドンピシャでというふうに思ってますけど、今日現在、3月31日では北側はだいたい五分までまだいかないかなと、南側はもう8分から満開の木もありますけども、タイミング的には非常にいいと思います。桜祭りは4月8日まで、ということでございますが、来週の6、7の土日、これはもう本当に満開でちょっと散り始めで、一番風情があるんじゃないかなというふうに思います。桜祭りとしてはまずこれからのイベントということでございますけども、来週の土日はですね、八つ児童公園、八角湖の脇の公園では各種ミュージックのイベント、ダンスイベントを考えております。で昼間、ボートも大変好調ということで、ボートは去年よりも一層貸しボート増えてます。で結構満員ではあるんですが、申し込んでいただいてから並ばなくてもですね、スマホ等で連絡差し上げてそろそろ乗れますよというふうにしてますんで、混んでても桜を楽しんでる間に順番が来るかなと。また7日の日曜日の晩にはですね、公園にてイルミネーションの点灯、そしてプログラムに実は歌ってないんですが、ほぼこの地点からあちらの弁天島に向かって、プロジェクションマッピング、これで色取りをしまして、また音による効果もちょっと音楽も出してみようかなというふうに考えておりますので、7日の夜もまた昼も夜もお楽しみというようなことで、桜を見ながらとか、飲食店もたくさん出てますし、さらに去年からはこの湖面での楽しみ方ってもあるので、お子さんから、ご年配の方までいろんな楽しみ方ができるかなというふうに思います。東金桜祭りは4月8日月曜日まで行われています。期間いっぱいは桜が楽しめそうということですので、ぜひ皆さんもお出かけになってみてはいかがでしょうか。